皆さんこんばんは。はちくれです。今日は久しぶりのキャンプに来ています。自己紹介を兼ねながら焚き火の前で少し喋ってみたいと思います。年齢は、今年50歳になります。いろいろお酒は飲みます。そして喫煙もします。酒もタバコもやります。で、やっぱビールが一番好きですね。他のお酒も飲みますけれども、ビールが一番好きです。今まで主にテキストで皆さんに語りかけてたと思うんですけれども、やっぱ声を出してた方が、僕の人となりが伝わりやすいのかなと思い、せっかく多くはないですけれど、見ていただいている方もいらっしゃいますので、せっかく見ていただいた方により人となりが伝わればいいかなと思って、今回は声出しでちょっと撮ってみてるんですけれども、これがなかなか慣れないもんで、何を喋っているのかなかなか分かりませんね。これはもうちょっと、普段からもあんまり
喋る方ではないので苦手ですね。まあ動画のアップするペースもあまり多くないので、すいません、ゲップ失礼しましたそんなに面白い動画は作れてないんですけれども、まあ自分のペースでぼちぼち好きな時にちょっとアップさせてもらえたらなと思っています。もうちょっと時間的に余裕があったりすればアップする回数も増えるかもしれないんですけど、まあなかなか時間が取れる時がないので、キャンプ自体ももっと行ければいいんですけど、もう最近ぶっちゃけ年に、まあ年末と年始ぐらいしか大きい休み、長い休み取れないので、キャンプは本当にとすればその時ぐらいになっちゃってますね、最近は。なかなか喋ることを決めないで喋ろうとすると難しいもんですね。何を喋っていいのかわからないので、ちょっと戸惑っております。カメラもマイクで拾ってみなくてもデジコンで撮ってるんで、まあ声ももしかしたら拾えてない、もしくは大変聞きにくいと思います。そこら辺もそうですね、今後徐々に改善していけたらなぁなんて思ってるんですけれども、まあぼちぼち声出しの方の動画もぼちぼちやっていければ、そのうち慣れていろいろ皆さんにまあつまらない話ですけれども聞いていただけるのかななんて思ったりもしてますこんな動画ですけれども、チャンネル登録してくださる方がいらっしゃって大変嬉しく思っております。感謝しています。まあ、登録してくれてる方にももっといい動画を見せたいなとは思っていますので、
そこら辺は頑張りたいなと考えてます。まあ、年齢も年齢なんですけれども、バイクの免許を、中型にですか、取りたいなと思って今、ちょっと貯金をコツコツとお金を貯めてる最中で、もし、まあ取れれば皆さんに報告できればいいかななんて思っています。本当に今日は喋ること決めてこなかったので、思いつきで喋っていますけれども、今度は喋ることいろいろ決めて、悠長に行ければいいなとは思っています。そうですね、喋ることがなくなってしまったので、まあ思いつかない、なくなってしまったっていうか、思いつかないので、とりあえず今回は、まあこんな声してるんだなぐらいで、認識していただければいいかなと思います。まあ皆さんにいいね、チャンネル登録してもらえるような動画を作っていきたいと考えておりますので、まあ最低見ていただければそれだけでも大変ありがたいので、とりあえず今回は全然あれなんですけど、なんでもない、どうしようもない動画なんですけれども、とりあえず声出し第1弾ということで、声ぐらいは知っていた声ぐらいしか知れないような自己紹介動画にもなってますけれども、大変申し訳なく思っております。もうちょっとこう自然に話せる感じになるといいんですけれども、まあそうなれるまで長い目で見てもらえればありがたいなと思っております。
とりあえず今回はこの辺で声出しの方の撮影は終わりにしたいと思います。本当に、登録していただいている方、あとはいつも見ていただいている方、あとはサムズアップしてくれる方、大変感謝しております。ありがとうございます。これからもゆるい感じなんですけれども、アップも期間も定まっておらず、大変どうでもいい動画になってしまいますけれども、お時間、お暇、他に本当に見るもんなくなっちゃったようで見て、そういう時に見ていただければ、本当に時間を空いた時ですね、わざわざ時間作ってまで見るような動画でもありませんので、これからもよろしくお願いいたします。ありがとうございました。